はい、どうもキョペちゃんです。ではスナックワールドやっていきましょうということで、今回なんですけども、いつもね僕の動画を見てくれてる皆さんだけにこっそりとマル秘情報をね教えたいと思います。ということで、今ねデパートブリタニアエンチャントに来ております。ではショップの方を見ていきましょう。でここにシャークランクっていうジャランが売ってるんだよね。これスーパーグレートレアシャークランクで、この武器はスカードン相手にすごいね強くて、でスカードンみんな多分ランク上げとかするのに周回すると思うんですけど、ジャラ技ねこれ購入武器だと全部同じなんですよね。まあ今見てもらっても分かる通り全部同じで、このシャークランクのジャラ技で痛恨の一撃っていう技があるんですけど、それがめちゃめちゃ強いです。なので早く周回するんだったらそのジャラ技がねついてるシャークランクを持ってた方がいいんですけど、今からねそれをリセマラで厳選していきたいなと思います。称号ゲットラッキー。さあということで、ジャラ見ていきましょう。まあ、購入武器なんでね当然こんな感じで全部一緒ですね。刃スタンプと乱れインパクトで、これを今から厳選して痛恨の一撃をゲットしていきたいなと思います。ということで今この状態で一旦セーブしましょう。 OK、 そしたらあとタイトルに一回戻ります。さあそしたらいつも通り追加カードを選んでさっきのデータをロードします。さあロードしてジャラを見るとなんとなんとジャラ技が変わってます。ジャラ技とジャラブレイクもね変わってる。こんな感じで全部新しいのがつくんだよね。でこの月みたいなマーク、これが痛恨の一撃で一番強いので、ちょっとねこれを厳選していきたいと思います。結構多分レアなジャラ技なんで、まあ、そんなにね高確率でつくわけじゃないんですけど、まあ、でもこれをすれば何個も買わなくて済むんでね、最小限のお金で済みます。さあもう一度タイトル戻って見てみます。そうするとなんとまた変わってるっていうね。なんでジャラ技とジャラブレイクについては購入時点でジャラ技とねジャラブレイク決まってなくて、こうやってまあタイトルに戻ったりとかクエストに行ったりするとジャラ技が確定するというような仕組みになっております。ということでまた見ていきましょう。1個だね。こんな感じでね、これだけ威力180なんだよね。だからめちゃめちゃ強い。なのでこれをちょっとね、厳選していきたいと思います。さあ、では厳選した結果がこちらです。こんな感じでね、全部、痛恨の一撃をつけております。しかもレベル5まで上げました。ということでね、これでちょっとスカードン、試し蹴りやってみたいと思います。高速ランク上げですね。やっていきましょう。さあ、ではクエストスタート。やっていきます。まあ、いつも通りデビルコロンを使って、あとは X 技が連打だね。使ったら切り替え、使ったら切り替え、まあ、こんな感じで4つあるとちょうどいい。よいしょ、OK、超早い。4つあるとね、ちょうどよく回れるんで、4つ持っておくことがおすすめです。まあ、こんな感じで高速で倒せば、やっぱお金もすごい貯まるし、経験値もすごい貯まる。そして、ランクがね、ガンガン上がっていくんで、友達に差をつけることができますね。はい、まあ、この動画は多分見た人と見てない人とでは多分ランクの上がるスピードが全然違うと思って、ぜひね参考にしていただければなと思います。はい、ということで皆さん最後までご視聴ありがとうございました。もしこの動画見て少しでも楽しんでいただけたらぜひ高評価としていってね、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではキョペちゃんでした。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。